うだチャンネル、今日は私の毎日メイクをやってみます。はい、こんにちは。美容師アシスタントしてますうだです。今日はおすっぴんです。まあなんかノーマルカメラじゃさすがにちょっと耐えきれないのでアプリは使わせてもらってるんですけど、ほぼもうスピンスカラコンぐらいしかしてないです。やばい。まあすっぴんなんで今日はメイク動画をちょっと撮ろうかなと思ってます。まあ本当プチプラなものしか使ってないので、本当に私が毎日してるメイクをちょっと見てもらいたいと思いますのでお願いします。はい、もう化粧水と乳液は塗った状態で、使ったのは私はいつもこのキュレルの化粧水と乳液を、乾燥性敏感肌用ですね、敏感肌なんてこちら使ってます。じゃ早速下地からやっていきたいと思います。下地に使ってるのがこちらですね。こちらがセザンヌの皮脂テカリ防止下地ピンクベージュ。でお次がこちらですね。はい、なんだろうこれ、逆かサヌ、なん普通にドラッグストアとかで売ってるやつです。毛穴パテ職人化粧下地ブライトアップ。まあ、これもそんなベタっとは塗らないんですけど、本当気になるとこにポイントにちょっと塗っていくぐらいで、次がファンデーションが、まあ知ってる方もいると思います。CM とかでもやってると思うんですけど、プリマビスタの多分一番明るいやつですね。やっぱ少しでも白く見せたいので、まあ全体に、パウダーファンデもします。プリマビスタ一緒のやつで、プリマビスタばっかり、次のお粉もプリマビスタ。で次がこちらプリマビスタのお粉、で次は眉毛、かな眉毛です。お母さんが入れてくれたコーヒーです。で眉毛はファシオのブラウンのペンシルです。こっちに鏡を置いてるんですけど、どっちを見たいのかちょっといまいちよくわかんないから鏡見ますね。眉毛短いんですよ私、なんか剃ったら生えてこなくなっちゃって、だからとりあえず眉尻を足す、で次がセザンヌのアイブロウパウダーのこの薄めと中間のを混ぜて、私は眉頭にから中間にかけてのせていきます。
眉毛は正直髪前髪で見えなくなるんで、私的にあんまりこだわりはないです。で、眉尻の方には中間と濃いめを2つやって、じゃあ終わりじゃないで、眉マスカラもファシオです。一番明るいやつ、最近ちょっと眉毛染めてないんで黒い。そしたら次がアイブロアイシャドウ、アイシャドウがこれです。 3CE のなんかピンクとか赤系のバーガンディ系なやつです。使ってる感じ出てるの一番こっちかな、これをまぶたの乗せて、ちょっと広めに乗せます。次がその下のちょっと濃いめのやつをまぶたの上には乗せます。で、その上からこのキラキラしてるやつ、ちょっとキラキラさせたいんで全体にかぶせるように。そしたら次がその下にはこの一番下の赤いやつ、ちょっと濃いめのやつを目尻の方に入れていきます。なんかあんまりここに赤入れる人っていないと思うんですけど、いない？普通じゃない？なんて言うんだろう、だけど私はがっつり入れちゃいます。なんかよくメンヘラみたいって言われるんですけど、私はこれが好きなんで。あ、すみません、今乗っけたのがこれです。真ん中のキラキラしてるやつを目頭の方の下に乗せて、こんな感じ、なじましてって感じです。アイシャドウも終わり、目が乾く。そしたら次がアイライン、アイラインがまたこれファシオです。アイラインはとりあえずなんだろう、しっかり描く、ブラウンです。目尻から描きます。鏡です、すいません、鏡見ます。ちょっと長めが好きです。で、真ん中描いて、この時の顔やばくない？見えんのか？目頭描くって感じ。うん。なんかマスク営業とかして思ったんですけど、アイメイクちゃんとしないとやばいなって思って。とりあえず。じゃないですけど、アイメイクはこんな感じです。あ、マスカラしてない、忘れていました、マスカラの存在を。マスカラもファシオです。んで、もうブラウンで、ああロング、ボリュームじゃなくて私長さが欲しいんで、長さだけしてくれるやつ。あとはチークがビゼのピンクのやつ、結構ピンク、前まですっごいチーク濃くしてたんですけど、まあやっとちょっとおかしかったんだなってことに気づいたんで、ちょっと最近は薄めで濃くなっちゃうんでぐらいです。で、リップ
私はリップ塗る前に必ずメンソレータム塗って、使いすぎてマジハゲてる、やば。でリップは使ってるのがこれです、キコミラノってやつ。これがなんだっけ、専門の時にロンドンに研修に行った時に買って、そこからなんかあっちの方に、ヨーロッパの方にしか売ってないのかな、よくわかんないんだけど、それを輸入してずっと、だから専門からだから4年ぐらいずっとこれの114番のめっちゃ赤いやつ、使い方が私おかしいんですけど、こうなっちゃうんですけど、めっちゃ短い、めっちゃ赤いやつ、あ、最近マスクばっかしてたから久しぶりにリップつけた気がする。でしょ、うん、こんな感じかな、うん、オッケーかな、こんな感じです。リップつけるだけでめっちゃ変わる、こんな感じで。これが私の毎日メイクです。よかったらぜひ参考にしてみてください。ありがとうございます。バイバーイ。